舐めたメネジが再生されました。皆さんこんにちは。福の丸ガレージにようこそ。実は今日少しへこんでいます。前回かなり傷ついていた CBX のタペットカバーを磨いてすっごく綺麗にされた。でそこまでは良かったんですけども、このタペットカバーを取り付けるときにボルトのネジを舐めてしまったんです。うおー、ネジをねじ切ってしまった。最低ですね。で、そのボルトのネジを今日はヘリサートという方法で再生したいと思います。でヘリサートってどういうものかというと、メネジの方が舐めてしまってもうネジ山がなくなっているような状態なんです。でそこに新たなコイルを入れてメネジを再生するという方法です。 CBX のエンジンはアルミでできているので非常に柔らかいんです。だから今回簡単に舐めてしまったんですけども、ヘリサートをするときに正確に垂直に穴を開けるっていうのが、素人では難しいので、ここはきちっとプロの方にやってもらおうと。それもこのオートバイごと持って行って直してもらってもいいんですけども、ありがたいことにそのメネジの土台となるパーツっていうのは簡単に取り外せるんです。それだけを持って行って修理をしてもらうと。そうすると工賃もだいぶ安くなると思いますので、今からそのパーツを取り出してで専門店の方に持っていきます。ネジを舐めたカムホルダーを取り出すためにタンクから外します。燃料系の配線を外し、ボルトを1本外します。次にタンクを持ち上げ、手が入る隙間を確保します。そうすれば燃料ホースが外しやすくなります。燃料ホースにゴミが入らないよう塞ぎます。トルクレンチを差し込むとイグニッションコイルが邪魔して奥のボルトに届きません。ボルトの締め付けにトルク管理は欠かせないので、邪魔なイグニッションコイルを外します。配線は取り付けるときに間違わないよう番号をつけておきます。6本のボルトを外してタペットカバーを外します。このカムホルダーのメネジを舐めました。思った以上に長い。前方のボルトが短いので取り付ける時には間違えないようにします。これでカムホルダーが外せると思っていましたが、オイルパイプが邪魔しています。4本のボルトを外してパイプを少し横にずらします。このボルトはオイルを配給する板状ボルトです。これも板状ボルト。オイルパイプを少し横にずらしてカムホルダーを取り出します。これが外したカムホルダー。メネジがなくなっています。サービス工場にやってきました。工作機械が多数並んでいます。今回ヘリテージに使用する工具です。下穴を開けるドリル、
ネジ山を形成する STI タップ。このタップを垂直に保ち、一定の力で切削を進めることがポイント。ここで失敗したくないのでプロに任せます。ヘリサートを挿入する挿入工具。コイルの先端にタングと呼ばれる小さな突起があって、これを工具の溝にかけて挿入します。挿入が完了したらタングを折って回収。これで終了です。ヘリサートが完了しました。朝預けて夕方仕事帰りに受け取りました。コイルがきれいに光っています。カムホルダーを取り付ける前にカムにオイルを垂らします。ボルトの長さに注意して短いボルトを前方に、長いボルトを後方に取り付けます。盤上ボルトはこことここ。そしてボルト2本でオイルパイプを固定します。ボルトは12ニュートンで締め付けます。タペットカバーパッキンは新品ですが、一度取り付けたのできれいにします。タペットカバーもきれいにします。きれいになったタペットカバーにパッキンを取り付けますが、持ち上げると落ちます。なので液体パッキンを接着剤代わりに使用します。すべてに塗る必要はなく、ところどころ適当に塗ります。これでパッキンは落ちません。オイルシールはアップの印字を上向きにしてオイルを塗って取り付けます。今度はボルトを舐めないよう、すべてのボルトを丁寧に指で奥まで取り付けます。10ニュートンで締め付けます。イグニッションコイルの配線を間違わないよう取り付けます。タペットカバーをきれいに仕上げることができました。ご覧いただきます。先ほど軽く走ってみて、今ご覧いただいたように、オイル漏れがないことも確認できました。やっと終了しました。いつものようにどっかでミスするんですね。それも想定内ということで、最終的に、ヘリサートができてタペットカバーもきれいになったので、結果としては満足しています。この CBX 新車にするとシリーズですけども、まだまだきれいにしたいところがたくさんあるので、ぜひ、チャンネル登録してこの続きをご覧いただければと思います。
今回はちょっと私の帳簿もあったんで、できればコメントをオブラートに包んだような優しいコメントをいただけると今後の励みになりますので、よろしくお願いしたいと思います。今日はここまでになります。最後までご覧いただきどうもありがとうございました。